はい、皆さんこんにちは。佐々木敦史でございます。もうすぐ2時ですね。まったりとしてます。お昼にビール系飲料3回いただきまして、まだ眠たくならないんですよね。今朝割合早めに目が覚めてうとうとしていた時間が長いんで、今日は寝られるんちゃうんかなと思ってるんですけどね。寝たいなと思ってますけど電話がね、かかってきたりしますけど、いきましょうか。ですね、現代ビジネスに4月18日ですか、2日前に、こんな記事が出てまして、中国の脱アメリカドル化、脱アメリカドル化戦略が加速中、フランス、ブラジルの対中貿易人民元決済化が意味すること。書いているのは近藤大輔さんですね。週刊現代特別編集委員、現代ビジネス編集次長。もしかしたらお会いしたことがあるかもわかりません。もうでも10年以上前ですね、お会いしても。はい、いつもこの中国関係の記事を拝読をしています。出だしこんな感じですね。先週4月14日、中国を訪れていたブラジルのルイス・ルーラ大統領が習近平主席と会談。同日発表された共同声明は、全49項目にあたって全面的な両国の協力関係が謳われていたと。その中の第27項目にはこう記されている。双方は両国の財政部が署名した協力了解覚書に満意を示す。満意って何これ満意という日本語はないと思う。シャイちゃうのこれ。まあいいけど。双方は経済、財政、金融分野での対話を深化させ、自国通貨での貿易を強化し、持続的なおにゃおにゃおにゃってあれですね。これ多分元は中国語でしょうね。近藤先生は両方、中国も英語も両方いけるはずです。だからその満意というのはそのまま漢字を訳しているのかもしれませんね。で、ちょっと飛ばしまして、ここで、この中で、最大のポイントは自国通貨での貿易を強化していくことに同意したという一説である。簡単に言えばですね、人民元で取引しましょうね、ということなんです。これはね、なんて言いますかね、むちゃくちゃ中国にとって有利な、喜ばしい同意です。つまり、ブラジルがなんかですね、その、物を売るときには人民元で払いますよ、と。それでいいですね、という。あのね、人民元というのはね、この後ずっと出てくるんですけども、まだまだ 円と比べても弱いんですね。で、ブラジルはですね、中国、ブラジルにとって中国は昨年まで14年連続で最大の貿易相手国で、中国税関総署の統計によれば、昨年の貿易額は1713億ドルですね。飛ばしまして、中国はブラジルから5440万トンの大豆と110.5万トンの牛肉を輸入し、それぞれ大豆と牛肉の中国の総輸入高の 59% と 41%、 つまり半分ぐらいはブラジルから買っているわけです。ブラジルってね、中国からすると遠いんです。なんせ大西洋側ですからね。ブラジルで積み出した大豆や牛肉はですね、まあ、パナマ海峡を通ってですね、で中国に運ばれるわけでして、まあ、地球を半周するわけですね。で、アメリカの場合はですね、カリフォルニア州あたりのですね、港から運べばですね、で距離はですね、ブラジルから運ぶのに比べたら、まあまあ言うてみれば3分の2ぐらい済むわけですね。つまりそんなに面倒くさいことをしてまで中国はブラジルから大豆と牛肉を輸入している。なぜか、それはアメリカに依存 したくないためなんですね。で、その代金を人民元で払うけどええかって言ったらええよって言ってるのがこの協定なわけですよ。それは中国にとってむっちゃくちゃ有利になるんですよ。人民元というのはさっきも言ったようにね、そんなにね、世界に通じる通貨ではないんですよ。
中国では通じますよ。だからブラジルはそのもらった人民元で中国から物を買うわけですね。で中国は自動的に人民元も回収できるわけですね。回収できて自分のところの物を売れるわけです、これは中国にとってむっちゃ有利な取引ですね。でこれに類することをフランスもやっているというのはですね、この後近藤先生の記事が続きます。でね、途中長いんで全部飛ばします、すみません全部飛ばしまして、最後のところ行きましょうね。国際決済銀行 BIS が3年ごとに行っている世界の外為市場取引調査によれば、最新の2022年4月時点で主要5通貨の割合は1位ドル 44.2%、 2位ユーロ 15.3%、 3位円、日本円ですね、 8.3%、 4位ポンド 6.5%、 5位人民元 3.5%、 つまりまだまだマイナーな存在であるわけですね。人民元は2007年の 0.2% からこの15年で成長してはいるが、ドルの牙城を脅かすような存在には全くなっていない。昨年の GDP 比でアメリカの 71% まで追いついているのと比べても、人民元は不釣り合いなほど不人気な通貨なのだ。中国の GDP はですね、アメリカの7割まで来ています。でも中国の人民元はあんまり通用していないわけですね。中国のですね、2.5 分の1ぐらいの GDP の日本円の方がまだまだいけてる。なんでやねんということですね。なんでやねん。通貨というのは流通量やシステム上の問題もあるが、やはり市場の信用度が一番大事である。つまり人民元は信用度が低い通貨ということになる。なぜ人民元の信用度が低いかといえば、自由な為替レート、自由な両替制度、政府から独立した中央銀行といった自由民主主義国家の金融の原則が社会主義の中国においては当てはまらないからだという。2019年8月にアメリカは中国を為替操作国に指定したほどだと。これね、2002年に中国は WTO に入れてもらったんですね。まあ、日本の後押しもあって、でその時に人民元をですね、市場に任せるというふうに約束してるんです。自由な為替と約束してるんですけど、未だに20年以上も約束を果たせない。つまり中国は約束を守らへん国やなというふうに世界に見なされてるわけですよ。そういう国がの通貨というのは持ってても危なかしじゃないやんと。大体ですね、人民元を持ってってですね、ドルに変えてくれるところは、ドルや円に変えてくれるところは中国系の銀行しかあらしまへん。他は変えてくれへん。そう。日本円なんてどこ持ってっても全部変わりますよ。だからこそですね、まだまだ経済規模に比してですね、人民元がいまいちなのは、中国という国の信用自体がですね、そこに至っていない。何があるかわからん国ということですね。うん、加えてゼロコロナ政策を3年近くも続けた影響で、中国経済の足腰が目に見えて悪化していることも人民元国際化が盛り上がらない要因として挙げられる。中国はアメリカのように民主、自由といった世界の人々を魅了する理念に乏しいため、金の切れ目が円の切れ目になってしまうのだ。それでも3期目に入った習近平政権は、常日のように人民元国際化に向けてエンジン全開である。つまり人民元を国際化すんでというですね。まあだから、マクロンが来たらよしよしよしって名付けてですね、ブラジルの大統領が来たらよしよしよしって名付けてるわけです。で、人民元でやるな、人民元でやるなと言ってるわけですね。どうでしょうね。この目論見は、まあ進んではいますけどもですね、ここに書かれている通り経済成長ほどには進んでいないですね。でしかも今中国は経済成長しているという発表をしてますけど、僕は信用してません。多分経済成長していないんですね。で、外資の流入が著しく細っていますし、どっちかというと出ていく方が多いんちゃうかなという気もします。ですので今後ですね、人民元の国際化というのはですね、まあ少しは進むんでしょうけども、それほどですね恐れることはないんではないかと。
まあ、それよりもですね、中国経済が今ですね、衰退途上にあるのをですね、我々はですね、注意深く見守る必要があるのではないかなと思います。はい、この現代ビジネスのですね、1ページ目を貼っておきますね。今さっき読んだのは7ページです。長いね。でも面白いですよ、この記事。はい、皆さんどうもありがとうございました。